先ほど北九州に行った話しましたけど、はい、小倉にねトイレで有名な TOTO のミュージアムがあって行ってきたんですよね。あ、Pさんトイレ好きですもんね。好きっていうかさ、人間やったら必要じゃないですかトイレは。あ、そうですね、人間も猫もそうですね。みゃーな、何言わすねん。こんなキャラちゃうし俺。ほんまに勘弁してくださいよ。今までね世界19カ国に行ったんですけど、まずチェックするのはトイレなんですよ。トイレのクオリティ大切ですよね。え、そうなんですか。トイレトイレ大切ですよ。だってその国に滞在してこう快適にできないとこうテンション下がるじゃないですか。あ、だから最初にやっぱりこうトイレを見てチェックして覚悟しなあかんっていうね。あ、そうなんですね、うん、なんかそうは言ってもなんかサトピー的には食事の方があれで、はいはい、トイレって汚いぐらいでどこ行ってもあんまり変わんないんじゃないみたいな気するんですよ。違うんですよ。あのね、最近ねあまり和式トイレ見なくなったじゃないですか、はい、そんなレベルじゃないですか。東南アジアやったらね、まあ、シャワー、まあ、シャワー、まあ、それ言葉シャワーやけど、はい、水が溜まってる場所があってそこに桶が置いてるんですね。あ、はい、でトイレの穴が一緒のところにあるんですよ。わかる。その桶で水も流すし体も流すみたいな、はい、あ、なるほど。トイレも流して体も流すみたいな。でパキスタンやったら夜は真っ暗、トイレに水が溢れてて、でちなみにその時腹下してたから下痢だったんで、もうねわけわからなかったですね。あ、すごい、うん、で中国の奥地はトイレ用の小屋があって、大きな穴が掘ってあって、そこに1枚の板がかけられてて、横にスコップが置いてあったね。ああ、なるほど、うん、だから、土をかぶせていくってことですよね。そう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 。でそこの穴がなくなったら新しい場所にトイレを作るっていう原始的な、うん、そう、原始的な感じですよね。穴も結構ね大きかったから、落ちたらえらいことになるんちゃうかなってドキドキしましたけどね。ええ、けどそれ逆にスリリングがあって楽しそうなイベントじゃない。いやいや、イベントちゃうねそんな。大変やね。そう考えると日本のトイレやっぱね世界一ですよ。便座があったかかったりね、はい、ウォシュレットがあったり、で今年 の WBC って覚えてる、ワールドベースボールクラシックでは、はい、日本の選手がアメリカに行って苦労したのがウォシュレットがないことやっていうのが記事で書かれてたんですよ。そんなになお尻繊細なんですか日本の選手。みたいですなんかね。だからまあね、ほんまにウォシュレット大切なんやなと思ったんですけど、このウォシュレットの語源、トートミュージアムに行った時に連れて行ってくれた人が教えてくれたんですけど、はい、まあ、このラジオのすごいね好きな方なんですけどね、レッツウォッシュから来てんねんって、ウォシュレットって。だからレッツウォッシュが逆になったらウォシュレット。ああ、なるほど、うん、ほんとウォシュレットは革命的な発明だったってことですよね。そういうことです。この前なんか持論を持ってる友達がいて、うん、ウォシュレットについて2時間淡々と熱弁されましたもん。そうなん、みんな大切なんや。だからな、人間にとってトイレは大切なんですよ。同じようにゴスペルミュージックがお届けするメッセージ、希望と愛もとっても大切なんですよね。